皆さんこんにちは。けんちゃんです。今日はけんちゃんの認知症のお話です。よーく聞いてくださいね。皆さん、今日本にどのくらいの人が住んでるか知っていますか？え、100万人？そんなんじゃないですよね。答えは1億1億2600万人です。なんだかピンときませんね。その土地に住んでいる人の数を人口と言いますが、実はこの日本の人口、今は少しずつ減り始めているんです。ではその中身はどうなってるんでしょうか。日本では人口を数えるときに人の年代で大きく3つのグループに分けて考えるんですよ。この3つです。皆さんのような15歳までの人を子供、16歳から65歳未満は大人ですが、仕事をしてお金を稼ぐことができるという意味で生産年齢とも言います。そして65歳以上の人がお年寄り、高齢者と言います。日本ではどのグループの人の数が多いんでしょうね。さあ、人口の中身ですが、ちょっと昔と今とで比べてみましょう。1960年と2020年の60年でこんなに変わっていますよ。1960年というとちょうどケンちゃんが生まれた年なんですね。あ、しまった。年がバレてしまいましたね。日本の人口は3割ぐらい増えていますね。で、中身はというと、お年寄りの割合がとても増えて、逆に子供が随分減っています。これが今の日本の社会問題の一つなんですよ。じゃあね、もうちょっとだけわかりやすく一つの例え話をしましょうか。じゃーん、ドリフの大爆笑もしもシリーズ第1弾。もしも日本が人口20人の村だったら。あ、古くて皆さんわかりませんよね。失礼しました。20人の日本村に住んでる人、どうなってるんでしょうかね。ちょっと覗いてみましょう。さて、1960年の村です。約60年前ですよ。皆さんは影も形もありませんよ。こんな感じです。お年寄りは一人だけですか。おばあちゃんちょっと寂しいかもね。では、60年後、つまり今はどうなってるんでしょうか。2020年の村です。うわぁ、子供が一気に少なくなりましたね。村にたった2人。寂しいですね。遊べませんね。逆にお年寄りはたくさんですね。皆さんお元気だったらいいですよね。今、日本の社会で起こっていることは、結婚する人の数や生まれる子供の数が減ってきていること。そしてそれに比べると、お年寄りの数がどんどん増えてきているということです。人は生まれたら成長の段階を経て、必ず年をとって、やがては死んでいきます。皆さんもいつかは年を取ります。これは避けられないことなんですね。人は年を取ると腰が曲がったり、耳が遠くなったり、目が見えにくくなったり、
そして動いたり考えたりするのがとてもゆっくりになったりするんですね。そして体が衰えてしんどくなって寝込んでしまう人も増えるんです。でもその一方で実際のお年寄りも随分若く見えたり元気で活躍している人も多いんですよ。ちょっと見てください。さあ皆さんご存知ですか？頑張って書きましたが、似てる人もいれば、そんなに似ていない人もいますね。ご本人様すいません。皆さん、それぞれの世界でとても元気に活躍されていますよね。で、びっくりすることは、全員がお年が85歳以上なんです。まあ、すごいですね。ご立派ですね。皆さんからすれば、ひいおばあちゃん、ひいおじいちゃんというところですね。さて、ケンちゃんの子供の頃のお年寄りのイメージといえば、圧倒的にこんな感じでしたね。おーい、ばあさんや。なあにおじいさん。縁側でお茶を飲みながらまったり過ごしているお二人。ポカポカ陽気でいいですね。さてさて、お年寄りの数が多くなること。それ自体はもちろん悪いことではないんです。でも社会にとっては少し困ったことも出てきます。一つは、みんながみんなお元気だったらいいんですが、病気の方、手助けが必要な方もとても多くなります。子供は減っているので、そのようなお年寄りの生活を支えるのが人数の少ない皆さんの方にかかってくるということなんですね。いやー、ちょっと頑張らないとですね。そしてもう一つに今日のテーマ、認知症の問題があります。お年寄りになると皆さん体が衰えたり行動がゆっくりになったりすると言いましたが、いくつかの病気のために普通にできていたことができなくなったり、わからなくなったりすることもあります。そんな風になって生活に困ってしまった状態のことを認知症、認知症になると言います。年を取ると誰でもそうなる可能性があるんですよ。認知症になると新しいことを覚えられなくなったり、時間や場所がわからなくなったり、新しい機械の操作がわからなくなったり、いつもやってきたことができなくなったりすることがあります。怖いですか？そりゃ怖いですよね。さてさて、それではお待ちかね、認知症になった健三さんのお話が始まります。3、2、1、アクション。え、あ、もう始めていいの？こんにちは。私、健三です。神戸生まれで、年は83歳。え、見えないって？年より若う見えるって？おおきにおおきに。どう？この帽子似合うやろ。でも、帽子を取ると、ピカッ、頭ツルツルのピカピカ。やっぱりそれなりにおじいちゃんでした。おうおう、今日もよう光っとるわ。皆様どうぞよろしゅう。健三さんは神戸市内の小さな会社の会社員として、とても真面目に定年まで働き、退職してからは近所でボランティアの仕事や自治会の役員などをしていましたが、
去年最愛の奥さん梅さんを病気で亡くしてからは元気がありません。子供のいない健三さんはたった一人になってしまいました。梅や、わしを置いてなんで先に行ってしもうたんや。梅さんの笑顔の写真を見ていると、いつもしんみりしてしまう健三さんでした。でも、しんみりばかりしておれんわ。梅さんが亡くなってからというものの、健三さんは家の中のことを一生懸命頑張ってきました。洗濯、炊事や、忙しい、忙しい。料理はな、実はわし結構うまかったんやで。美味しいもん作れるで。え、得意料理？そうやな。目玉焼きやな。だけど最近健三さん、なんかちょっと変なんですね。この間も買い物に出たのはいいけど、途中で、あれ、何買うんやったかいな。いやいや、そもそもわしはなんでここに来たんやったかいな。向かいで八百屋さんが笑っていますよ。そして一昨日は、腕によりをかけて作った一品。いただきまーす。なんじゃこりゃ。まずー。健三さんはどうやら塩と砂糖を間違えて入れてしまったようです。なんだか最近料理が上手にできません。この間は夜間を空炊きして危うく火事になるところでした。それから最近はどうも探し物ばかりしている健三さん。あれ、保険証、おかしいな。確かこの引き出しに入れといたんやけどな。この前はちゃんと見つかったのにな。なんて言いながら毎回同じことの繰り返しです。そして極めつきはこれ、昨日のことです。阪神タイガースの大ファンの健三さん。今日も試合を見ようと、あれ、今日は試合があるんやったかな、ないんかな。どこを見ればわかるんやったてか、テレビってどうやってつけるん？これ使ったような、でも、使い方わからんしな。どうやら健三さんは認知症になり始めたのかもしれません。そして今朝のことを、タイガースまた負けよってからもう。いかん、寝坊した。ありゃ、こんな時間。大変。会社に遅れるわ。着るもの、おい、梅。まったく、どこ行ったんや。何持っていけばいいんや。朝ごはん食べてる暇ないな、こりゃ。あれでもない、これでもない、何をしていいかわからず、ただバタバタする健三さんでした。もうとにかく家出てしまおう。あれあれ。こんな格好のままで会社に行くつもりなんですかね。どうやら健三さんはバリバリ働いてた頃に戻ってしまっているようです。とても焦っています。慌てて転ばないようにしてね、健三さん。
えっさほいさ、えっさほいさ、えっさほいさ、お猿のかごやだほいさっさ。あれ、今日はなんだか景色がぐにゃぐにゃしてるぞ。ここはどこだ？わしはどこに行こうとしてるんだったか。誰か教えて。お母ちゃん、どこ行ったの？僕はどこにいるの？助けて。あれ、あのおじいちゃん知ってる？近所のおじいちゃんじゃないかな。近所に住む小学5年生のさくらちゃんが近くを通りかかって泣いている健三さんに気がつきました。わ、おじいちゃん、どうしたの？うわあ、びっくりした。お年寄りにいきなり後ろから声をかけるのは良くないですね。びっくりして転んでしまうかもしれませんよ。お年寄りには前からゆっくり声をかけるようにしましょうね。さくらちゃんはお母さんを呼んできました。お母さんはこちらのおじいさんが近所のスーパーで時々見かける健三さんだということが分かりました。健三さん、同じ三丁目の山田ですよ。どうされたんですか？大丈夫、もう安心ですよ。早速さくらちゃんのお母さんは三丁目の民生委員さんに連絡。民生委員さんが福祉のセンターのケアマネさんに、ケアマネさんがヘルパーさんにというようにつなげていって、最近ちょっと困っている健三さんの暮らしを支えるチームが出来上がりました。それからほどなくして、健三さん、調子はどうですか？風邪ひいてませんかね？時々民生委員の中井さんが訪ねてきます。中井さんが来た時は嬉しくていつも10分ぐらい立ち話をしてしまう健三さんでした。健三おじいちゃん、一緒に買い物行こうよ。今日のメニューは何買うの？書いてきた？時々さくらちゃんが一緒に買い物についてってくれます。初めてできた孫のようで、さくらちゃんが一緒にいてくれると健三さんは嬉しくてたまりません。人の周りには人がいて、そして地域があります。地域の中では人はそれぞれ助け合って支え合って生きています。もちろん一人で頑張って生きていくこともできますが、お互い支え合って生きていけば10倍、いや100倍ぐらい安心で、そして楽しいと思いませんか？たとえそれが生活が苦しい人でも、病気の人でも、障害がある人でも、そして認知症の人でも。人は一人一人違います。そんな人同士がお互いを認め合って支え合って生きていく。それが地域なんですね。いろいろと不安なことが多かった健三さんも、今はとても生き生きと楽しく暮らしています。最近は近所のカラオケクラブに入り、お箱の演歌の同じ曲を毎度繰り返し歌って超ご機嫌です。健三さん、たまには違う曲を歌ってな。認知症、みんなで暮らせば怖くない。めでたし、めでたし。
ケンちゃんの認知症のお話、おしまい。